夕方のベランダ東側にやってまいりました。風は南西の風ですかね。やはりサンセットフィッシング気持ちいいですね。潮風が気持ちいいです。いいサイズで豆アジ南蛮漬けに丁度いいサイズですかね。釣れてますね。南蛮漬けサイズ釣れてます。いいですね。いいですね。いいですね。はい。